こんにちは、すんだもんです。今までは作り方を多く紹介してきましたが、ノートパソコンではインテル、Mac の最上位モデルまで作り方の紹介は終わったのだ。そこでここからは実際にどのくらい動くのかを実時間で紹介するのだ。これが ThinkPad E430C なのだ。今どのくらいで売ってるかというと、このような感じなのだ。一遍ぐるっと見てみるのだ。10年前くらいのものなので相当分厚いし重いのだ。というわけでポチッと電源を入れて、どのくらいで起動安定するか見るのだ。ところでこのジャンクが4980円だったのはキーボード不良などのせいなので、手元にあった E430 のジャンクからキーボードなどは持ってきたのだ。少し手直ししてスペックはこうなっているのだ。ゴールドスタートのログインまで30秒は意外と早いのと思うのだ。Wi-Fi の接続やバックグラウンドで動くソフトの待ち時間なのだ。メニューメーターが動いてスレッドの動作表示が出たのだ。このあたりで ETU は落ち着いてくるのだ。少しまったりだけど、それはやっぱり第三世代だから仕方ないのだ。Wi-Fi がつながったのだ。また CPU は頑張ってファイルサーバなどの接続を開始するのだ。てんこ盛りでファイルサーバまでつないで2分以内。悪くない結果なのだ。今度は動作の速さを見るのに YouTube を見てみるのだ。 SSD に変えているせいもあって、意外とアプリの起動は早いのだ。全体の描画もちょっとだけまったりしてるのだ。描画が意外と早いのだ。フルスクリーンの動画はこの通り滑らかで軽いのだ。
ブレオフィスを起動したのだ。プリンターも動くのだ。結果はこの通りなのだ。ここまで見るとちょっとだけもっさりはしてるけど、ウェブを見たりできるし、オフィススイートはきちんと動くし、変に遅くもないのだ。最後はシャットダウンしてみるのだ。見てくれてありがとうなのだ。